皆さんこんにちは。 JNW のパーソナリティ直之助です。今回は7月30日付のアメリカブルームバーグ紙に掲載された社説から、保守層に多いと見られることの多い貧困は自分の責任という考えを否定した内容となっています。今回の記事では、貧困は自分の責任という考えを否定する根拠として日本を取り上げており、日本人は大変勤勉であり、暴力や殺人、薬物の使用も非常に少なく、シングルマザーは全世帯の約 2% と言われており、就職率は 77% 以上とされているにもかかわらず、日本人の貧困率は 15.7% で、アメリカの貧困率は 17.8% と言われていることが指摘されています。日本人は真面目な人が多いですが、その人たちでさえ貧困になってしまうことが多いのです。そのため、貧困になるのは自己責任ではないという内容になっています。これらの内容に対し、外国人からは数多くの意見が寄せられていますが、相対的貧困であることから、日本の貧困問題自体を疑問とする声も多く挙げられています。海外の反応。ここでいう貧困って、中央値よりも収入が低い相対的貧困でしょ。絶対的貧困で比較しないと意味なくない？この貧困の定義の仕方だと、たとえ国が100倍豊かになったとしても、日本の貧困率は全く変わらないんだけどな。日本の貧しい子供たちは無料で食事できる公的な食堂が必要なんだ。それはもう貧しいと言っていいんじゃないだろうか。貧困は貧困でも、国によってその度合いは変わるはずだけど、そのあたりのことは勘案してるんだろうか。この記事における貧困の定義はかなり馬鹿げてると思う。経済的不平等がわかるデータかもしれないけど、貧困は関係ないな。それがあなたの貧困の定義だというなら、それで構わない。だけど、もし実際に日本が100倍豊かになったら、あなたは厚生館高校に行けない子供たちがいる。やはり日本は貧しい国だと言うだろうね。相対的じゃなくて絶対的貧困率で見れば、日本の数値は結構変わると思うんだけど、どう？日本の犯罪率がものすごく低いのは、経済的な理由じゃなくて文化的な理由だと思うわ。あと、ほぼ単一民族の国ってことも大きいだろうし。そりゃヒエラルキーができるのはどこの国でも仕方がないだろう。俺は底辺でもそれなりの暮らしができるようになってる。日本みたいな国で暮らしたいけどな。日本に貧困の人たちが多いだって？日本の大都市に行ってごらんよ。俺は2ヶ月間かけて日本を縦断したけど、施しを求めるホームレスを見たのはほんの数回だったぞ。絶対的貧困なのか相対的貧困なのかで全然違うだろう。相対的貧困率は貧困を測る指標として無意味だよ。で、日本の貧困層はアメリカの貧困層と同じくらい貧しいの？購買力で比較してくれないと何とも言えん。アメリカの貧困家庭は60年代以降悪循環に陥ってる。日本人とヨーロッパ人にはお金がなくても製品って感覚があるね。だけどアメリカは自尊心が全くなくなってしまった。カナダが不思議だ。どうして福祉が整ってるとされているのに、アメリカほどじゃないにしても貧困率が高いんだろう。俺も貧困を自己責任とする風潮は絶対にやめるべきだと考えてる。どうしようもないジャーナリズムだな。記事を書いた人は日本の貧困の定義を全く理解してないよ。一定基準に達してない層を貧困とみなしてるだけだし。俺が本当に知りたいのは、もし日本の貧困率が本当に高いなら、どうして日本の犯罪率はあんなに低いのかってことだ。だって日本はおそらくノートパソコンをお店に置き忘れちゃっても、他の客が店員に預けておいてくれる世界で唯一の国だぞ。日本に貧困が多いのは20年間デフレが続いてるから。おお、待て待て、待ったらんかい。このデータは貧困を定義するものじゃなくて、国内で所得が平均より少ないってだけの話だろ。貧困っていうのは他と比べてってことだよね。例えば日本の貧しい人が他の貧しい国に行ったら、その日本人はその国で一番豊かな人になる。こういう比較は意味がないな。まるでシングルマザーや大学に行かないことが悪いことみたいだな。差が出るのは経済的な現実に過ぎないだろう。フランスの貧困率は失業率より低いってどういうことだよ。
この記事は前提自体が間違ってる。なぜなら日本には貧困層が多いという前提だからだ。しかし日本の貧困は世界的に見たら貧困ではない。記事では中央値以下なら貧困という単純な貧困の定義を用いているが、それでは他の国で裕福な暮らしをしている人たちでさえ日本のようなさらに豊かな国に行ったら貧困になってしまうんだ。僕の嫁は日本人なんだ。彼女曰く日本人は公的な支援を受けることを恥だと考えるらしい。ただ日米の貧困率が他の先進国に比べて高いのは一部の労働に対する賃金が低いからだと思う。こっちで貧困層として暮らすより日本で貧困層として暮らしたい。これはひどい。こんなしょうもない調査にいくら使ったんだ。貧困かどうかって個人の感覚だと思うけど、アフリカ人とフランス人とでは感じ方が違うでしょ。フランス人の黄色いベストを着てデモをしてる人たちからすれば毎年バケーションに行けないことが貧困なわけだけど、アフリカ人の感覚ではそうじゃないはずだし、そう思うならさっさと日本に行けばいいじゃないか。俺は筆者の考えを否定できない。貧困層が増えてるのは古いタイプの無能な政治家たちのせいだ。アメリカやイギリスを見ると日本人の人たちは社会的にも経済的にも白人より成功している割合が高い。一つの国の中で同じ機会が与えられているのであれば、豊かになる人とそうじゃない人が出てくるのは仕方がないさ。これってその国の中では相対的に貧しいってだけじゃん。やっぱこういうのは絶対的貧困率で比べないと意味がないね。日本の貧困層はアメリカの貧困層よりはるかにいい生活をしてる。まあ貧困法制だから貧乏にならないという発想もやはり見当違いなものだと思うがね。